はい、こんにちは、はちです。4月も終わりが近づいてきて、そろそろ開墾植物の植え替えの季節ですね。僕は毎年5月に植え替えをするようにしています。そこで今回は初めて自分で土の配合をしてみようと思います。僕は2年前に開墾植物にはまって、これまでたくさんの植物を扱ってきました。これまでは一貫して東京の有名店でもある角仙園さんの配合済み培養土を使ってきたんですね。今回はそこから脱却して自分で土の配合をしてみたいと思います。実は先日同じテーマで一度撮影したんですが、その時に作った土に納得ができなかったので、今回が2回目の撮影となります。1回目の撮影の時にどんな失敗をしたのか、そして今回ポイントとなる素材は何なのかをお伝えしたいと思っています。仕上がりには満足していますので、ぜひ見ていただけると嬉しいです。それでは今日もよろしくお願いします。はい。では早速なんですが、今回の土の配合をお伝えしたいと思います。今回の土の配合は、赤玉土小粒が4、鹿沼小粒が2、軽石が1、ゼオライトが 0.5、観光性肥料のマグワンプ適量、そして今回一番のポイントとなるんですが、この盆栽用の竹炭を配合します。今回は赤玉土と鹿沼土を中心としたオーソドックスな配合だと思っています。開墾植物にとって大事な乾きやすさもあり、一方である程度の保水性もあるバランスの良い配合になっています。人によっては鹿沼土は使わずに日向土を使用してより乾きやすい配合にする人もいるかと思いますが、そういった改良もこの土をワンシーズン使ってみて考えたいと思います。また今回は開墾植物の土の配合ではあまり聞き慣れない竹炭を使用します。通常は燻炭を使用する人が多いと思うのですが、今回は使いません。理由についてもこの後お話ししようと思っています。はい。まず今回の土の購入先ですね。赤玉土と鹿沼土はプランテーション岩本さんのネット通販で購入しました。プランテーション岩本さんは土の質がいいので僕もよく買い物をしています。軽石とゼオライトに関しては池袋の角仙園さんの店舗で購入しています。最後にこの竹炭なんですが楽天で購入しています。概要欄に商品のリンクを貼っておきますので見てみてください。はい。それではそれぞれの土について紹介していこうと思います。まず出し惜しみせずにこの竹炭から紹介しようと思っています。今回使用したのはこちら盆栽用高級竹炭竹王の小粒という商品です。楽天で 1kg2.5 リットルが1400円プラス送料が800円でした。ちなみに小粒と大粒があって、今回は小粒の 4mm から 6mm という商品を購入しています。はい。まず一般的に開墾植物の土の配合で使用されているのはこの燻炭です。今回この燻炭を使用しなかった理由なんですが、燻炭を使用すると細かい粉が出てしまい、根腐れの可能性が高くなってしまうからです。まずですね、燻炭のデメリットの話をする前に、燻炭の役割についておさらいしていきたいと思います。まず一つ目は、酸性に傾いた土を中和してくれることです。これは赤玉土と鹿沼土は酸性なので、そこにアルカリ性の燻炭を入れることで、土の酸度を調整する役割があります。二つ目は、土の雑菌を抑えて土を浄化する作用があると言われています。一方で燻炭を使用することのデメリットもあります。それはとにかく崩れやすくて細かい粉になりやすいので排水性が悪くなってしまいやすいという点が挙げられると思います。これが今回土を作り直した理由でもありますね。実際にふるいにかけてみたいと思います。これぐらいですね。はい。今軽くふるいにかけてもこれぐらいの量の粉が出ました。ここに水が混ざることでさらにベトッとしたものに変わってしまいます。
で、量についても今半分ぐらいはこの細かい粉として出てしまったので、なんか非常にもったいないような気がしてしまいますね。こちらが1回目の撮影の時に燻炭を入れて作った培養土になります。で、ちょっと手ですくってみると、こう下の方にこう燻炭の細かい砕けた粉があるのがわかると思います。こういう感じですね。やっぱりこれをこのまま使ってしまうと排水性が悪い土になってしまうと思います。そこで友人に教えてもらった盆栽用の竹炭を使ってみようと思います。開けるとこんな感じになってますね。で、こういう感じです。一個一個の粒の大きさは比較的揃ってるんじゃないかなと思います。ちょうど土でいう赤玉土の小粒ぐらいの大きさかなと思います。あとこういう風に触ってみた感じ、かなり力をかけても崩れるようなことはありませんでした。なのである程度長い間使用していてもこの状態を保ってくれるかなと思います。はい、振るってみましたが、みじんも竹炭に比べたらかなり少ないと思いますね。この竹炭は燻炭と同じく土の酸度を調整する機能と雑菌を抑える機能を備えた上で、粒が崩れにくいので水はけが悪くなる心配がありません。なおかつ竹炭の特徴として次の効果があるそうです。まず竹炭に無数の細かな穴が開いているので通気性が良くなること、そして肥料を使った際にはこの細かな穴に肥料分を溜め込む効果もあって肥料の効果を長持ちさせてくれるそうです。これらの効果は開墾植物を育てる上でもプラスに働いてくれそうですよね。竹炭については今回紹介した商品以外にもネットショップで盆栽竹炭と検索するといろいろな商品が出てきます。粒の大きさも様々なので好みのものを探してみると良いと思います。以上が今回一番のポイントとなる竹炭のご紹介でした。はい、では残りの土についても紹介していきたいと思います。まず赤玉土なんですが、これはプランテーション岩本さんの3本線硬質赤玉土の小粒です。赤玉土は開墾植物の土には欠かせないものになっていて、程よい保水性が特徴です。岩本さんの土は粒が揃っていてみじんも少ないのでおすすめです。今回は硬質の赤玉土を購入しました。赤玉土は崩れやすく、崩れると根詰まりの原因にもなります。なので硬質とか小生とか書かれている商品を選ぶと粒が硬くて潰れにくいのでおすすめです。続いて鹿沼土ですね。これも岩本さんの硬質鹿沼土の小粒です。鹿沼土は赤玉土より排水性、通気性が良く乾きやすい環境を好む開墾植物に向いています。鹿沼土も硬質を選んで使っています。続いて軽石です。軽石は鹿沼土よりもより排水性を高めてくれます。今回は小粒を使用しています。次にゼオライトですね。ゼオライトは浄化作用があると言われています。また液肥をまいた時に溜め込む性質もあるので液肥の効果を上げたい人はよく使っていますね。最後に感光性肥料のマグワンプです。これはケースだけ別のものに移し替えて使っています。マグワンプは使うたびにパッケージに書いてある適量を混ぜることにしています。肥料は環境によってはカビや雑菌の原因になることもあると考えているので、発根管理や種まきの時には僕は使用していません。なので必要な時に適量を混ぜるようにしています。はい、それではベランダに移動しましょう。では混ぜる前に赤玉土と鹿沼土がどれくらいみじんが出るのか一回振るってみたいと思います。まず赤玉土ですね。
の量を振るってこれぐらいのみじんでした。なんかすごく優秀だと思います。かなり少ないですね。やっぱりプランテーション山本さんの土は品質がいいなと思います。では次に鹿沼土を振るってみたいと思います。はい、鹿沼はこんな感じでした。やっぱり鹿沼はそこそこみじんは出ますね。今回使う土は品質はいい方だと思いますが、それでも鹿沼はみじん取りをした方が安心かなと思います。はい、ではいよいよ混ぜていきたいと思います。まず赤玉土4杯ですね。では次に鹿沼土を2杯加えていきます。次は軽石を1杯ですね。次はゼオライトを 0.5 入れていきます。最後に今回ポイントとなる竹炭を入れていきます。竹炭は1杯ですね。はい、これで5種類の資材を入れ終わったので、これを混ぜていきたいと思います。はい、混ぜた後はこういう風になりました。どうですかね。こうやってすくってみた感じは、竹炭の粒の大きさと他の土の大きさもかなり揃っていて、全く問題ないかなと思います。あとは燻炭を使ってた時には、底の方に溜まっていた細かい土っていうのは全く見られないですね。これなら排水性もバッチリかなと思います。はい、かなりいい感じの仕上がりになりました。こんな感じですね。はい、じゃあこれで今回使う土は完成になります。はい、実際に土を作っているところを見ていただきました。今回は燻炭の代わりに竹炭を使用した土の配合をご紹介しました。今までの燻炭の悩みが解消されて、今回の配合には個人的にかなり満足しています。もしよかったら見ている方も試してみてください。今シーズンはこの土を試してみて、今後の改良につなげていきたいと思います。はい、
今回の動画は以上です。もしよかったらいいねとチャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。